細葉の基礎地鳥は、卵化れ鎖草属の地生の多年草。別名、つぶらトンボ草。根は防水型で身長式部はやや飛行する。茎は単一で直立し、高さは20から40センチメートルになり、細長く両線がある。葉は2から4個付き、最下方の一番大きい葉は強楕円型から、楕円型で、 長さ3から7センチメートル、幅1から2センチメートルになり、その上部の葉は小さい皮心型となる。夏季は7から8月。相乗下女に黄緑色の小さな花を10から20個やや蜜につける。ツとは線状皮心型で、普通最下部の花のそれは脂肪より長い。背学編は卵形で、長さ2から3ミリメートル、側学編は長大型で、 背ガ片より長く、反り返る。側下辺は、社長楕円型で肉質、背ガ片と同じ長さになり、背ガ片とと共に、カブト状になる。新弁は光線形で肉質、長さ5から6ミリメートルになり、乾くと、側下辺とと共に暗色になる。巨は、長さ12から17ミリメートルになり、下に垂れるか前方に湾曲する。随中は平たく。 薬室は、並行して接する。千島列島、北海道、本州の北部から、中部地方に分布し、赤山帯の日当たりの良い草地に生育する。和名、細葉の基礎地鳥は、細葉の基礎地鳥の意で、基礎地鳥、大基礎地鳥より葉が細長いので言うが、牧野富太郎は、基礎地鳥プレーテンセラオフリドイズとは別種であり、基礎地鳥の細葉品ではないから誤解しやすい。この名は、 あまり良くないと言っている。種商名ティップローズは、アメンボに似たの意味。本種が属する、プレーテンセラティップローズには、次の海分類がある。和名、学名は、イストによる。なお、両種は、ピーティップローズの海分類とせず、独立した、プレーテンセラニッポニカの編集及び基本種とする、見解がある。また、本種と大きいソ鳥の自然交雑種があり、基本種鳥もどきという、 ありがとうございます。